分身バルブスの堅固な守りと宮廷魔術師ユーディの圧倒的な火力の前になすすべもなく、王国軍はレグナーの丘へと一時撤退を余儀なくされたのだった。正門からの突破を困難と見た王国軍はロザリーの検索により二手に分かれて難攻不落のイシナート要塞を攻略する作戦に出る。果たしてその作戦とは。水門のことは帝国でも極秘事項でした。限られた者にしか知らされていないのです。そうか、ヒデンは特殊部隊に所属していたから知っているのか。それじゃ行こうぜエルナ。先導を頼む。俺が護衛につく。ギグドラは敵の注意を引きつけてくれ。分かったわ、任せて。家にたどり着ければなんとかなりそうだな。私を信用してくださるんですか。私は帝国民で、ここは帝国の領地なのに。もしこれが帝国の罠だったら。今さら何言ってんだよ。だいたい他に方法がねえんだし。それにユグドラを、あいつを助けに行くとき、お前約束守っただろ。いい、罠にはめるんならもっと早いうちにできたんだ。それだけでも信じるのに十分じゃねえか。
そうだろ。それにユグダラもお前のこと全然疑ってないし。それに裏切られたら俺が困る。ここは知らねえ土地だし、右も左もわからねえ。そうですね。
命を。なかなかの腕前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 。やられた。いよいよみたいだな。
ここから迂回路に入ります。ここから参道か。急ぎましょう。本体もそう長くは耐えられないと思います。あ、先急ごう。ミラノ殿たちは無事参道に侵入したようです。よかった。私たちはできるだけ敵の注意を引きつけましょう。